いてるのが違う。C さんのワゴンホール1日目ですね、記念すべき、はい、早速じゃあ何から。部品を全部外していくところですかね。並行してクリーニングの作業とか、その他もろもろの作業もやるので、とりあえずはできるところまで、部品を外していって弦を全部外せるかなじゃないですかね。ここでやるんですか？場所ないんでそんなに汚れないから。じゃあお願いします。お願いします。マウスの面台ですかね。面台はこうやって標識っていうのはネジがあって、そうそれをですね。抜くと取れるってことですね。はい、通常キーがこれが開墾の時におっしゃってたやつがそれですね。そうですね。で、古いヤマハはここにバネがついてるんですね。でこのバネついてる状態でも取れるは取れるんですけど、ここに鹿革が貼ってあってあっち古くなってボロボロになってくるんですね。で無理やり取るとガリガリこう削っちゃうんですね。できればこいつをこう閉じればスポッと取れるんで、こう取ってもらった方がピアノに優しいというか。これで大体外すものが外し終わったんですけど、あと屋根とかも順番はどうでもいいので、とりあえず中の方から外しちゃうんですかね。次このダンパーですね。ダンパーを外します。でダンパーを取ったので、今度ダンパーのさっき緩めた土台っていうんですかね。はい。それを取ります。これ3本にするので、これを3本ペダルの機能を持つ部品に変えます。これだけですね。ベロリップ付きこやつにします。妖怪人間の話で、屋根が邪魔なので屋根を通りますかね。上口とですねという部品です。屋根のヒンジを中で折れてますね。普通はこれ 2.7 のこれも折れてる嫌がらせですかねなんで折れちゃうんですかね。結構長いので8ミリぐらい中に残っちゃってますね。折れてるのはどうするんですか？救出します。救出じゃないな、取り除きます。一応折れたところは印をしておいて、回してて折れるなら端はから緩めるから折れてるってどういうことなのか。締めてる時に折れたってことだね。折れたら取り除いてほしいですね。これを上下ひっくり返につけられちゃうんで、今こうついてましたね。こうつけられもするんですよ大体。でヤマハとかは割と精度がいいのでつけられちゃうんですけど、それをつけちゃうともしかすると内側をこすったりとかする可能性が、ヤマハは極めて少ないですね、あるので、最初にどうやってついてたかっていうのはちゃんと記録しておくというか、海外のピアノが多分ひっくり返したら合わないかもしれない。屋根を取るんですが、屋根はここに、この小さなサイズは2本ですね。振動がこうやってほらかんざしっていうんですけど、お腹を支点にしてこの部品もあったところに戻す方がいいので、取った本人が分かるマークみたいなのをつけておくと
たまに全然これなんかはまんなくて大変な思いをすることがあるので、まあ、あんまり位置がずれると今度その屋根がずれて鍵かかんなくなったりするんですよね。はでこの譜面台を支えている、まあ、譜面台支えとか、まあ、名称が人によってバラバラです。あとはもうここまで来たら弦を外すっていく感じですね。銅板が鳴ってる音がしますね。国産の弦は結構最初の油を結構塗ってあるからね。だからこれが絡むんだよ。でもだからといってスタンガーは絶対弦に油を塗るなって言うんだけど、はい、じゃあ今の湿気で錆びるのとどっちがいいんだいっていう難しいところね。弦がすべて外せました、お次はこのチューニングピンですね。はい。こいつを抜いていきます。抜くにはこれですね。ちょっとごつい時です。このくらいないとやっぱりピンが抜けないんで、普通のデントルだと「ういっ!」って止まって、はい、そのうち煙がモクモクモクって。でも抜けなかったピンはないので頼もしい。これ持ってて熱いまあ手離しちゃうほどじゃないですけど、いや今はもうもっと熱いよ。遅れてやってくる。なんでですか？わかんない摩擦が追いついてないのかなでなのでこれで抜いちゃうんですね。金属の方は熱くなるけど木材は多分熱くならないので、手でやってるぐらいの方が熱くなったまんまずっとピン板の中にいるので、接着剤とかは木が焦げる。ほうほうほう。だからこれですぐ木が熱くなる前にシャッと抜いちゃう。確かに2回目の方が熱かった。ああ、そうでしょ。なんでですかね。遅れてやってくるまあ弦含めチューニングピン、はい、アグラフその他、大体取ったところですね。はい、こういうところですね。思いっきり教本の専用のものを作ったんですけど、ちょっと違うところに置いてきちゃった。なんかありましたよね、ピアノの形に。あったところに必ずこれを戻した方が、ネジも100% 同じものではないので、頭がこう結構角度がちょっと違うんですね、はい、特にこの塗装されているピン板に入るネジが、違うところに入れるとネジ山から出たりするんですよ。引っ張られて曲がるのか、もともとの精度の問題なのか、それは分かんないんですけど、なのでそうすると指引っかかったりして、怪我ってことはめったにないと思うんですけど、皿に収まってないっていうのはちょっとダサいので、あったところに戻すっていうのが通常。はい、はい
ンジンを乗せたり下ろしたりする時のクレーンですね。これはちょっと今回初使いなんですけど、果たして効果があるのか謎です。これはエンジンのバランスを取るなんかバランサーみたいなやつ。これがあれば多分ある程度この傾きをこいつをぐるぐる回すと調節できるんじゃないかということで、取り入れてみたもののやってみないと分かんないですバランサーの意味があるんだかねえか分かんないこれを踏むのが気持ちいい。そうなんですか。踏んでいい。おお踏むプチプチ。ああ、なるほど。蒸気の力偉大ですね。いや、ほんと綺麗になりますね。はい、とりあえず掃除がそうですね。終わりましたと。はい。ちょっとやっぱり汚いですね。もうその服だけでは取れない汚れ。こういうところ見えますかね。はい。シシミですね。がやっぱりあるんですね。まあここまで下ろしたし、あとは僕の要望で動画的な見せ場というところでフレームを吹きます。あ、そうですね。はい。はい。金粉ですね。はい。金粉って言っておきながら、まあブロンズパウダーなんですね。真鍮の粉です。まああとは最近はもうこういう金属を使わないで、もう色だけで。まあそっちの方がなんか楽な気もしますけどね。変色しないんです。どうしてもブロンズパウダーは真鍮なので、触ってると変色しやすいリスクが高いので、それは結構最近の悩みというか、特にS&S 社のピアノはあれもうなるべくラッカーを混ぜずにこのブロンズパウダーをなるべく吹きつけてあるんですね。まあ今のは随分解消されてるんですけど、昔のやつはもうそのまま吹きっぱなし、だからもうほんと真鍮の粉が、ラッカーをつなぎにしてくっついてるみたいな、しかもそのつなぎが少ない高級なそばみたいなぐらい2八そばぐらい少ないので、どうしてもなのでよく演奏者が触るこの辺ですね、はい、この辺がもうあっちょくなってるのが多いんですけど、少し前からそうなるっていうのを指摘がされたのか、上から一回クリアがかかってるものがもう普通になったので、まあ、変色はかなりしづらくはなってるみたいですけど、結構いろいろできる範囲で研究はしたんですけど、試してみたいのが仏壇の金ですね。あれを試してみたいんですけど、結構ウレタン系なんで、ウレタンやっぱりちょっと硬いので、結構鋳物は柔らかくて温度とかで伸び縮みするので、それに引っ張られてウレタンが割れないかっていう、なんとなく C さんの B のこれの新しいやつ3本になったのが A なんですけど C さんので、その次にまた B が出るんです。この B とは違う B が470万台ぐらい、それやけにテッカテカなんですね。多分あれウレタンなんじゃないかな、割れてるんですよ
ね。なんでまあ基本的にはラッカー、クリアラッカーに、このブロンズパウダー。クリアラッカーも通常のクリアラッカーじゃ、サビの原因になるので、無酸ラッカーっていうのがあるので、酸が入ってないラッカー、まあ、こいつを入れて吹き付けをするんですけれども、はい、1個このヒッチピンという弦の一手返ってを支えているピンですね。これは大昔はそれを一緒に吹いちゃってるところもあったんですけど、アップライトなんか結構まあ見えないし、面倒だからって多分一緒にビシャッと吹いちゃうんでしょうけど、ね、これは一応かかってないので、これは一応かけないようにします。これをかけないようにっていうのがまた。そうですね。学生の頃は一個一個すべてマスキングしました気が遠くなる。なので今はストローを刺します。ちょっと斜めに切るで切るということですね。そうですね。まあもう切ってブスブス刺していっちゃいます。これも太さがいろいろあって、これは4ミリって合ってたんで、細いやつは3ミリとか5ミリとかいろいろ種類があるので、全てのストローが合うというわけではありません。ピアノのパーツの話みたいな。まあじゃあとりあえずはい、刺していきます。はい。はい